じゃないし。お客様、ご案内申し上げます。全線周辺の第3回目の上映時間は11時30分からとなっております。第3回目ご鑑賞予定のお客様は展示資料館2階内にあった入り口よりご入場くださいませ。あれって何かバーベキューしたバーベキューは急にこう